越谷の駅で買ったパンダ焼き食べます。美味しい、かわいい、楽しい。かわいい。ちょっと待って。あ、こっちイチゴだ。おいしい。
すごいでかい公園だ。
りますよ。いいね、かっこいいね。新潟か。
100円安っ。はい。すみません。はい。はい、ありがとうございます。おお、すごい近っ。そういうことね。逃げないようになってるんですね。あのね、本当だ、いたいた。春から夏は赤色になる、赤色と黄色になるんだった。うわ、すげえ。へえ。
ちゃめちゃいいなここ。どこだ？お、来た来た来た。すごい。
ちゃいいな。いや近所になるとめっちゃ嬉しい、通いたいぐらい。